物寂しい。ラチン。私たちが仕事をしているとき、一言も話さない。とても物寂しい。我们工作的时候，一句话也不说，很冷清。くしゃみ、ダパンティ。春が来ると、彼女はひっきりなしにくしゃみをしている。一到春天，他就不停地打喷嚏。鼻をかむ。擤鼻涕。彼の鼻をかむ音は大きすぎる。他擤鼻涕的声音太大了。